行くぞ。こりゃ。なんかしろちゃんピリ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 おいちピリおいちピリおいちピリピリピリよっと。しろちゃんピリしろちゃんピリ。しろちゃんピリよっちゃんピリピリピリよ。電話がピッピッピリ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 。まさかしろちゃんは2回ピリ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 のしろちゃんが2回誰もがウォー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 やつな。しろちゃんピリしろちゃんピリしろちゃんピリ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 。